vai farfallone amoroso notte giorno di tor. 皆さんこんにちは、ドラム講師の片平でございます。そして2017年明けましておめでとうございます。本来この動画なんですけれども2016年年末に撮る予定なんでしたが、結局ずれ込んで2017年、今日は1月の1日簡単に撮っております。ああいけないという形ですね。年を越してしまいました。で今日撮る動画なんですけれども、ブルーチーズパラディブの最終報告ということで、ここまでいけるようになりましたというね動画を撮りたいなと思います。最初1回目ブルーチーズの紹介動画、そして2回目にブルーチーズの、まあ、大体月の半ばぐらいでの進捗動画っていうのを上げております。で今回は、まあ、12月の総集編ということで、ブルーチーズパラディドルここまでいけるようになりましたという動画を撮りたいなと思います。目標は、140のブルーチーズパラディドルです。で前回進捗では120ぐらいまでいけてました。できれば140いきたい、最低でも120は超えて125行きたいっていうところを目指して頑張ります。それではですね、110あたりからいきましょう。110です。あれ、あれ、好みです。110だ。115でどうでしょう。115です。OK です。120どうでしょう。水曜どうでしょう。言いましょう。こんなもんです。なんかあの音価がちょっと怪しいですけど、16分符というよりなんかなんでしょうね、3連符に近いような、6連符か、6連符に近いような音並びになっちゃってますけど、とりあえず120です。125どうでしょう。お、意外といけますね。もうちょっと長くしたらできないのかな。130どうでしょう。なんか5連符みたいになっちゃってますね、こうね。みたいな。こっち、そっちの方が難しいのか。どうだろう。じゃあ、できるとこまで行ってみます。135だとどうなるでしょう。135です。これ135です。140まで行ってみます。目標ここです。はい、こんな具合でどうでしょうか。まあクオリティとしてはまだまだですけれども、だいぶでも前回よりは良くなったかなっていう感じはしてます。120からね、テンポを上げることはできてたのかなと思います。ということで12月取り組んできました。これで3つ目かな。バルーンズでやって、ブルーチーズやって、ブルーチーズパラディドル、3つ目のブルーチーズパラディドルはまあ大体こんなところまでできるようになりましたっていうところでね、終わりたいなと思います。また年、そして月が変わって1月、
新たなムーブメントやっていきたいなと思います。これは別に紹介動画を出しますので、皆さんもぜひ一緒にチャレンジしてみてください。では今年も1年間よろしくお願いいたします。バイバイ。